たしました5号線電車が到着いたします。ご注意ください。皆様、まもなく5号線に電車が到着します。危険ですので、黄色い点字ブロックの内側にお下がりください。ただいま5号線に到着5号線電車が到着しております。宝塚行きです。電車駅は重曹と豊中から宝塚までの5発2号方面は石橋阪大前でお乗り換えください。ご乗車の際、足元にご注意ください。5号線到着の電車は50分発急行宝塚行きです。山本から先の各駅へお越しのお客様はこの電車をご利用ください。乗車の窓扉開きますのでしばらくお待ちください。